たまには競い合うのもいいですね。どうも、ババキリフタでございます。今回は、かの有名なレーシング作品のリメイク、クラッシュバンディクーレーシング、ぶっ飛びニトロをクリアしましたので、レビューしたいと思います。めったにレーシングゲームをしない私ですが、今作に対してどう思ったかを語りたいと思います。それではまず、このゲームを一言で表したいと思います。コレクターにおすすめしたい、すべてがぶっ飛んだレーシングとなりました。ではなぜそう思ったかを3つの要素で説明したいと思います。ではまずは1つ目、ストーリーからお話ししていきます。ストーリーは簡単に言うと、宇宙人とクラッシュたちがクラッシュの住む惑星をかけてレースをするといった内容となっています。これは1999年に発売されたクラッシュバンディクーレーシングの物語と同じ内容のものです。2004年に発売された暴走ニトロカートのお話モードは導入されてはいませんでしたが、このゲームは随時アップデートを行っているので、もしかしたら爆走ニトロカートのお話は後々出てくるかもしれません。ストーリー構成はステージ攻略型となっていまして、用意されたコースを優勝することにより、徐々に新しいステージやボス戦、やり込み要素ができるようになる仕組みとなっていました。ストーリーを追いかけるのみでしたら速攻で終わるボリュームでしたが、やり込み要素がやりごたえがあってよかったです。ちなみに今作は前作の設定で遊べるクラシックモードと、自由にキャラを変更し難易度調整ができるオリジナルモードを選ぶことができました。個人的にそこまで無理にクラシックモードをする必要性は感じませんでしたが、もしかしたら昔からのファンにとってはいいモードなのかもしれません。はい、では続きまして、レース内容についてお話ししていきたいと思います。レースは結構マリオカートに似ている感じで、アイテムと3段階に変化するドリフトを用いて行われます。ただこのゲームの醍醐味は他にもあって、ジャンプをすることがとても重要となっていました。例えば凸凹のある場所や高所などはタイミングよくジャンプするとブーストをかけることができます。このブーストはレースには非常に重要なもので、使うと使わないで勝敗に天と地の差が出ると言っていいものとなっています。またこのジャンプのタイミングも非常に大事で、高く飛べば飛ぶほどスピードに差が出る仕様となっていました。マリオカートなどはアイテムによってビリのプレイヤーが一気にのし上がれるような仕様がありますが、このゲームの場合はそれよりは実力の方が大事なようには感じました。レースルールは8人で競い合う通常のレースモードのほか、少し変わったタイムアタックやステージ内にある特別なものを集めるといったものから、みんなで対戦するといったモードなど様々なものがありました。コースはレース用が34、対戦用コースが12個ありました。このうち今作オリジナルは3つとなっていました。では3つ目に、やり込み要素についてお話ししたいと思います。やり込みはキャラクタースキン集めやカートのカスタマイズなどがあります。基本的にはストーリーで出るお題をクリアするか、ウンパコインと言われる通貨を消費してスキンなどは獲得できます。ただとても珍しいスキンなどは定期的に開催されるグランプリのお題を達成しないと手に入れることができません。お題は優しいものからめちゃくちゃ難しいものまであるので、とてもやりがいを感じると思います。まあお察しの通り、オンラインにつなげていないと全く楽しめないやり込み要素ではありますが、コレクターにとってはとてもハマるやり込みだとは感じます。ちなみにキャラクターはカラーの違うものが3、4種類ほど用意されており、特別な衣装を身にまとったものがそれぞれ2から4着ほど用意されていました。カートはボディとタイヤの変更やカラー変更、そしてデカールをつけることができました。詳細なカスタマイズをすることはできませんでしたが、どれも種類が多いのでぶっ飛んだ自由度を感じました。今のところキャラやスキンなどの種類はそこまで多くはありませんが、今後アップデートで増えていくようです。ということで、すべて話し終えたと思うので、最後にこのゲームの良い点、悪い点を発表したいと思います。気になる人は見てってください。オンライン時、レースがなかなか始まらないバグとか、キャラクター選択画面から抜けられないというバグに何度も出くわしましたが、そこまでストレスのたまるものとは感じませんでした。まあ今現在修正は入ってますので、なるかとは思います。ちなみに私がこのゲームのストーリーをクリアするのにかかった時間は
3時間32分でした。みんなと競い合ったりやり込みまくるゲームではあると思うので、ストーリー時間はまあこんな感じだと思います。ということで今回はここまで。それではまた。Paint a picture like an artist, you're looking like the victim, but really I